置いてきた。サプライズだよ。バーン。風が今波となる。聞いてみよう。行こう。死の弦が鳴いています。邪魔です。生死は決まっています。死の弦が鳴いています。見えています。その身を切り裂きよ。その命絶ちます。生死は決まっています。安全運転でよろしくね。引用創生。はい。不潔ですね。無駄よ。見てなさい。ドレスが汚れると言ってるんです。退屈もいいとこです。遅い。悪くない。失礼します。逃げようったって無駄よ。私が拾おうとせ成功だ。